構衝撃で、ユニットこれめちゃくちゃ色可愛くないですか。次はユニクロです。オールプチプラって思わないじゃないですか。はい、皆さんこんにちは、小島真子です。本日は最近私が購入した GU とユニクロの商品をいくつかご紹介したいなと思います。はい、で早速なんですけど、私これ結構衝撃で、 GU のアイテムなんですけど、なんかジャケットを私は探してて、無地のこういうシンプルなジャケットって持っていなくって、今季絶対欲しいなとは思ってて、まさかそれが GU で手に入ると思ってなかったので、本当に形も綺麗で、あとは薄すぎず厚すぎずなので、本当にちょうどよく、割と長い時期春も着られるので、かなり便利かなって思います。丈感もちょうどお尻隠れるかなっていうぐらいなので、 M サイズで、これが3900円で買える世界線とはっていう一回試行停止するぐらい可愛かったです。他の色もあったので、もし気になる方ぜひ見てみてください。私はブラウンにしました。次はね、このニット3色買い3色買いしましたよ。ワイドリブ U ネックセーターの長袖なんですけど、 M サイズと S サイズを購入して1690円。1690円ってどういうことっていう話なんですよね。こう GU ユニクロでよく買うアイテムって、基本的にベーシックなアイテムをよく買うんですね。っていうのも、こういうニットとかってやっぱベーシックなものは着回しがすごい効く分、その季節の中で着る回数も多いからダメになりやすいんですよね。だからこそこうプチプラアイテムとかで毎年買い替えるとかで十分だと思ってて、その値段だからこそ3色買いとかができる、しやすいと思うので、すごくいいなと思いました。で、ピンクとブラックとホワイトかな、これ3色購入しました。あとお袖がちょっと長めなのもすごい可愛いなと思いました。若干萌え袖になるかなって思います。チクチクもしないです。次もニット、これも GU ですね。じゃじゃーん、可愛い。これめちゃくちゃ色可愛くないですか。ブルーなんですけど、結構鮮やかなブルーなので挑戦したいな、でもあまり似合うかなって不安な方は、ぜひお安いところで挑戦してみてほしいなと思います。オーバーサイズの割にはすごく軽くって着心地も良いです。 S サイズでも良かったんですけど、オーバーサイズにしてみたのは、例えばこういう今合わせている柄のスカートとかインせずに、ちょっとダボっと大きめに着るのが、一緒に着るのが可愛いかなと思って、今回はちょっと大きめサイズにしました。次、こちらもね、これもめちゃくちゃ可愛かったの。これすっごい可愛くて、試着したんですけど、すごい可愛かったです。結構こうストーンと落ちるシルエットで、体のラインを拾わないので、程よくこう体型カバーもしつつ、綺麗に着られるワンピースかなって思います。あとはとにかく触り心地がめちゃくちゃいいです。インナーも色での透け感はあんまり感じないぐらい生地はしっかりしてるので、ショーツだけシームレスのものとか気をつけてもらえれば、特に気にせず着られるかなと思います。さっきのニットと同様、後ろにねスリットが入っているので、私はロングブーツとか合わせて着たいなと思っています。次はユニクロです。2色買いしました。スフレアンのシリーズはもう毎年出てる、結構定番だと思うんですけど、今年こちらのボートネックタイプのものを購入しました。こう今の時期から冬もしっかり着られるし、あとはもうなんといってもこの見た目の上品さ、2000円台には見えないなって思いました。でボートネックなので、ここデコルテラインもすごく綺麗に見えるし、横にスリットが入っていたりするので、柄のスカートとかプリーツスカートとの相性もすごくいいのかなって思います。続いてユニクロですね。ユニクロのスカートになります。こんな感じです。これすごい可愛くて、すっごく綺麗に広がってくれて、チェックのプリーツとかプリーツスカートって結構合わせ方が難しいっておっしゃる方も多いんですけど、ここまで細かいとあんまりプリーツしてないので、すごく合わせやすいのかなって思います。ウエストもぐるりゴムなので、お腹も気にせず着られるし、
なんかゴムなのにあんまりチープに見えないゴムの使い方だから、すごく高見えして上品に見えるスカートなのかなって思います。さっきのスフレアのトップスとかと相性がすごく良いのかなって思います。高見えコーデですね。次もスカートですね。これもユニクロ、じゃじゃーん、ブルブレンドのスカートなんですけど、ちょっとこれミニ丈なんですね。じゃじゃーん、こんな感じ。私で膝下10センチぐらいかなになるんですかね。で、最近ミニ丈がまたブームが来ていて、まあミニ丈って言ってもこういう大人が履けるミニ丈、膝ちょい下とかちょうど膝ぐらいの丈とか、ユニクロでもこっちが結構押されてました。カルフィラインでも膝丈のミニスカートを冬に出すんですけど、他のブランドさんでもちょこちょこやっぱ見るので、ミニスカートもぜひ、ちょっとロングスカートの時代が長かったので、最近もしちょっと飽きてきたなとか気分転換に変えたいなっていう方はミニちょっと見てみるのいいのかもしれないです。最後でね、バッグです。ユニクロで初めてバッグを購入したかもしれないです。じゃじゃーん。で、ボストンも最近すごく流行っていて、これは結構ミニですね。全身だとより分かると思うんですけど、結構ミニサイズ。でもボストンのいいところって、これぐらいミニでもめちゃくちゃ荷物が入るので、奥行きもしっかり、マチもしっかりなので、内ポケットもついてるし、この安さでこのクオリティだったら言うことなしだと思います。で、ファスナーも横までしっかり、両サイド開くので、手入れづらいとかもないし、荷物も取り出しやすいし、ツーウェイでショルダーのベルトもついてるので、ショルダーでもハンドでも使えるかなって思います。私は好みのナチュラルの方のカラーにしてみました。このコーデがね、したいなって思ってるの。こんな感じ？めっちゃ秋じゃないですか？かわいい。これが、オールプチプラって思わないじゃないですか。で、なんか、S サイズを着てみようかなっていう時は、必ず S と M とか、迷ってるサイズもちゃんと持っていって、どっちが自分の体に合うかとか、どっちのシルエットが綺麗に見えるとか、試着は、してみた方がいいんじゃないかなって思います。はい。というわけで、今回は私が最近購入した GU とユニクロでの購入品をご紹介しました。ぜひぜひチェックしてみてほしいなと思います。では、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。